今日理事長が今この感染症のことがありましたので、ちょっと今日は出席を控えさせていただいておりまして、申し訳ありません。じゃあ、どうもありがとうございます。みんなで大切に使わせていただきます。ありがとうございます。さっき